すぐ何もないが正しいのか、かつての理想も思想も溶けていく。残るものは人殺しがうまいという事実だけだ。貫いてあげる。あら、怖い怖い。触らないでください。いいだろう。少しばかり誇張して書いてやる。ゲルダの涙よ、心を溶かせ。やればいいんでしょ。外しません。ガラント見つめ。つまらん。いいだろう。少しばかり誇張して書いてやる。ぎゅーっと。しかも怖くても我慢できるから。まったく。切り消される。人生タイトルはそう、メルヘンマイルだ。やあ、切り消さ。トランプ見切れるか。楽しみます。ワルツ・エトワール。ゲルダの涙よ、心を溶かせ。切り刻むの。行きます。ガラント外しません。無ごたらしく絶命しろ。いいだろう。少しばかり誇張して書いてやる。リア王の呪文。触らないでください。覚悟はいいかしら。もう耐えきれない。思う存分やっていいの。切り刻む。気持ちにちゃんと向き合うって決めたから。
邪魔者にはそろそろご退場願おうかしら。これならば御元気に全ての楽を飲み込むはず。消えなさい、サラスバティ、メルクアウト。トランプ。締め切りには間に合う。いいじゃないか、皆殺しだ。むごたらしく絶命しろ。いいだろう、少しばかり誇張して書いてやる。外しません。楽しみましょう。つまらん。いいじゃん、皆締め切りか。仕方ない。ふん、切り刻み。ではお前の人生タイトル、そう、メルヘンマユッチャ。むごたらしく絶命しろ。いいじゃん、皆ご…やればいいんでしょ。トランプ。やるじゃない、私の経験値のくせに。どうもライズです。最後までご視聴ありがとうございました。ロストマン VS メルトリリス&パッションリップの動画ですね。はい、個人的には、パッションリップと、メルトリリスの宝具をチェーンして5つ目のシェイクスピアのエンチャントをかけたりする、あそこのコンボが非常に良かったと思っております。で、まあロストマンとメルトリリスが対峙するっていうのはストーリー的には違うんですけど、まあ、やりたかったなと、見たかった光景を、まあ、動画にできました。はい。で、最近は、本当メギドと、ポッドレーサーっていうスターウォーズのゲーム、20年前の、あれにドハマってて、いや、本当動画投稿できてなかったんですけど、はい。投稿しました。はい。いや、たまには本当 FGO 投稿者みたいなことしないとね。うん。で、次の動画は、KP なしのキアラさんを、メルトリリスで倒します。で、絆10&スキルマレベル、スキルマ記念の、動画にしたいと思っています。で、これは、エミアが、こう、村正を倒して絆10&スキルマにするみたいなやつの最初の動画かな、そういった感じのタイプの動画の、うん。だもんで、結構力入れて、作りたいと思っています。はい。で、KP ダシキエラさんの攻略方法って割と限られてると思うんですけど、まあ、そこもね、超新鮮味のある、まあ、ネタがあるので、まあ、ちょっと、やりますよ。はい。いや、本当にね、もう、やりたくて仕方がないんですけど、まあ、とりあえず、時間食うんで、本当に、今からでも動画撮りに行かなきゃな。うん。編集もしなきゃだし。まあ、とりあえず、本当、ご視聴ありがとうございました。お次回の動画、楽しみに待っていてください。では、バイチャー。